吸しながらいきますね。もう一回前に。で、手でぐーっとゆっくりやんわりと重さを加えていきましょう。後ろに戻します。じゃあ今度横に。これも首の力だけではなかなか伸びないので、手でちょっとだけ力を加えます。で、反対側の指先は引っ張って頭と引っ張り合いっこ。戻して反対側。この首筋ですね、よく伸びてるっていうのを感じながらゆっくり深呼吸します。反対側。また反対側。ゆっくり伸びるのを感じます。はい。で、四方ほぐれてきたのでぐるっと回しますね。2回。1、2、3、4、5、6、7、8。こんにちは。1、2、3、4、5、6、7、8。じゃあ思いっきり上に伸びます。ぐーっと伸びて腕最大限伸ばして降りてきます。はい。じゃあ肛門を思いっきり横に引っ張りましょう。顔面の筋肉ぐーっと伸ばして前に。一度横に。もっと早く。じゃあ縦に眉毛上げて下をもーっと触ろうと。ぐーっと力抜きます。もう一度喉の奥も全部カーッと開く感じで。もう一度。最後。じゃあ唇ほぐしますね。そう、よく音を立てて。そうで、こう息だけで息だけ流すんじゃなくて、声全部音にしましょう。そう。できる方巻き舌で。いきなりね、あーって声出すよりも、こう唇でちょっと止めながら、で少しずつね、喉を温めていきますね。はい、ありがとうございます。じゃあ、そのまま発声いきますね。で、こう唇でやると、ここで少しこの息をせき止めるので。ちょっとね、喉の方楽なんですね。一番難しいのが母音なんですね。あいうえおは唇で全然こう止めなくて、いきなりこう喉声帯だけで止めるので、すごいこう負担がかかるんですね。なのでちょっとずつ最初ここの唇でで、その時も音が出てると声帯は震えてるので、ウォーミングアップにはなってます。どうぞ。そう。これでだんだん声が温まってきたら、今度はハミングで、まあ何の音でもいいです。まずそう、これだとまたいっぱい息が出過ぎちゃうことないので、しっかりこう喉を温められますね。そうそう。で、これができたら今度は何か子音をつける。ま行なんかはさっきのハミングと同じ感じですね。唇で止めてなので少し声に優しいんですね。みめまもむとかばとか V でもいいですね。ビベバボブとかば行ビベバボブな行でにねなの
に入れたのをやってこうちょっとね喉を温めてからこう母音に行くようにしましょう。じゃあいつものラの音からじゃあこの唇閉じるのすごい大事ですね。でまずこの唇の周りでこう響きを集めてみめまもそうで大事なのはみってやっぱり口開いた瞬間がすごい危なくてみってこうね喉を鳴らしすぎちゃうと喉痛くなっちゃうのでこのって開いた瞬間と同じぐらいの息の量を保つようにしてみましょう。みめまもそれで喉温めていきます。下げます。みめまもそう息の量そのぐらいで大丈夫です。下がります。みめまも下がります。みめまももう一つ下がりましょう。胸リラックスしていきます。みめまもじゃあ次はいやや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 やですね。やも唇とかでせき止めないんですけど少しいやいやって口の動きがあるのでこうちょっと響きが作りやすいと思うんですね。いきなりあーっていうよりいやいやいやそうじゃあ行ってみましょう。いやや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 半音ずつ上がります。やややややや口の中広く縦に開けてややややそんなゆっくり引きずらないようにややややや軽快にリズムよくいきましょう。やややや次はいつも「わ」ですよね。「わ」もやっぱり口の動きがあるので「うー」の時にこの辺こう響きを集める感じで「うわうわ」で「うわ」の時に「うわ」ってベタっと開いてしまわないでちょっとこう「う」が残ってる感じの中間の口の形にしてこう自分で響きをよく確かめながら「うわわわわわわわ平べったくなりすぎないようにどうぞ。頭のてっぺんに声を感じて「さ」の「どうぞ」最初は細く入れて音当たったなと思ったらちょっと膨らましましょう。どうぞ。
やーで口を動かすんだけどいやーって吐き切らないでいやーいやーこの中間がよく響くところを探していやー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 こんにちは。今日そこでですか？今日は恋は優しい延べの花よ。いつもね日本語の歌を持ってくるんですけれども、まあ歌うのは日本語なんですが、もともと1879年にオーストリアの作曲家フランツ・フォン・スッペという人が作曲したオペレッタの中の曲です。ボッカチオというオペレッタの中の曲なんですけど、で、大正時代に日本で浅草オペラっていうのがブームになって、その中でよく演じられていたオペラだそうです。歌詞の内容はなんとなくヒロインの女性が、新しい恋の予感にドキドキして歌うというような歌です。じゃあ歌ってみましょうか。いきなりですねその小説からじゃんじゃん恋スタートしますので、はい。もう一回言ってみましょうか。で、出だしが16分音符ですね。タターン、結構短めなのでのんびり恋っていう感じじゃなくて恋
割とスピード感がある感じで入ります。次の行も夏の日のもとにのとかも16分音符で結構短めに、はい、入るので、もう一回言ってみましょう。お願いします。恋は優しいのべの花よ、夏の日の子に朽ちぬ花よ、熱い想いを胸に込めて、歌いの霜冬にも侵せぬ我が心のただ一人よ、胸にまことの梅雨がなけりゃ、恋はすぐしぼむ花の定め、熱い想いを胸に込めて、歌いの霜冬にも侵せぬ我が心のただ一人よ。はい、じゃあちょっと皆さんだけで言ってみましょうか。で、さっきのリズムのとこなんですけど、タタンタタンタタン、ここもやっぱりちょっとこう短い音符が甘くなりがちなので、その普天のリズムですね。夏の日のもとに、リズムをしっかり活かしていってみましょう。じゃあ皆さんだけでどうぞ。恋は優しいのべの花よ、夏の日のもとに朽ちぬ花よ、熱い想いを胸に込めて、歌いの霜冬にも侵せぬ我が心のじゃあ今の一番だけで、恋はここはいいですよね。優しい、次のべも同じ音程ですよね。なんかちょっと2回目上がっちゃう方がいるので、恋は優しい、同じ音程、のべの花よ、そのタラーと3度で上がるのがあって、次が夏、次がもう一個上がるんですよね。もう一回そこをどうぞ。恋は優しいのべの花よ、そう、でその後
花よの句はしっかり四分音符あるんですよね。そこはなんかちょっと短い、逆にまた短くなる方がいたので、夏の日のもとに朽ちるですね。句はゆったりと。あとその付点がちょっと逆に遅れていくのかな。夏の日のもってなんかこうだんだんスローモーションになっていくので、しっかりリズム取りましょう。夏の日のもとに、短い音符の次の音をちゃんとすぐに入れる、なんか後々にどんどん後打ちになっていくので、疑いの下もそうですね、しっかり口を動かして歌いましょう。じゃあ2番でいきましょうか。2番、1番括弧の最後の胸にまことのからいってみましょう。1、2、3、胸にまことの梅雨がなけりゃ恋はすぐしぼむ花の定めと。でそこもはが四分音符ですよね。でなんか早くはーって入るとなんか急いじゃう感じがするので、しっかりはなはどっしりと一拍分歌ってください。じゃあ恋はすぐしぼむから言ってますね。1、2、3、恋はすぐしぼむ花の定め、熱い思いを胸に込めて疑いの霜冬にも侵せぬ我が心のただ一人よ。だいぶまとまってきましたね。じゃあもう一回だけみんなで一緒に歌いましょう。お願いします。恋は優しいのべの花よ、夏の日のもとに朽ちぬ花よ、熱い思いを胸に込めて疑いの霜冬にも侵せぬ我が心のただ一人よ。胸にまことの梅雨がなけりゃ恋はすぐしぼむ花の定め、熱い思いを胸に込めて疑いの霜冬にも侵
カンツォーネに入りたいと思います。で今日はケッサラですね。1971年サンレモン楽祭2位に入賞した曲です。タイトルのケッサラは、明日はどうなることかわからないから、なるようになるさっていう意味ですね。で、日本で有名な歌詞で「平和で美しい国」岩谷時子さんの今日もこれで日本語は歌おうと思うんですけれども、なんかその平和で美しい、その平和っていう言葉ですごく平和の歌としてこう捉えられていて、いろんな、平和の歌として日本語の歌詞がつけて歌われているんですけど、もともとのイタリア語の言語の意味をそんな何か平和を祈るようなっていうのではなくて、古い丘の上の退屈で寂れた町から若者が放浪の旅に出ていく決意を歌うという内容なんですね。ちょっとじゃあ言語の意味を読んでみます。丘の上にある僕の村は眠った老人のように横たわっている。退屈で無頓着で何もないことが僕の村のダメなところだ。僕の村よ、僕はお前を捨て僕の道を行く。僕の人生がどのようになるか、誰がそんなことを知っているだろうか。何でもできるか、あるいはおそらく何もできないか。明日から本当の自分に気づく。そしてなるようになるだろう。僕が口づけして初めて恋に落ちた人。僕は君にいつどんな形で会えるかわからない約束をするだろう。でも僕が戻ってくることだけは確かだ。僕の人生がどのようになるか、誰がそんなことを知っているだろうか。僕はギターを携えて、もしも夜に僕が泣いたら故郷への愛歌を奏でるだろう。僕の友人はほとんど出て行ってしまった。他の残されたものも僕の後に続いて出ていくだろう。彼らと一緒にいることは楽しかったから、それは残念なことだが、全ては過ぎ去りみんな行ってしまった。僕の人生がどのようになるか、誰がそんなことを知っているだろうか。何でもできるか、あるいはおそらく何もできないか。明日から本当の自分に気づく。そしてなるようになるだろうっていう全体の内容はそういう感じなんですね。はい、じゃあ1回歌ってみたいと思います。じゃあどうしようかな。1番ちょっと2回繰り返す。とりあえずそのままで繰り返し通りでいきましょう。
つかは冷たくなるさ。誰も他にはしないさ。Que sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Come porto la chitarra e se la notte piangerò, una nenia di paese suonerò. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto o forse niente, da domani si vedrà. E sarà, sarà quel che sarà. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto forse niente, da domani si vedrà. E sarà, sarà quel che sarà. という感じですね。はい。で、まあ割とこの8分音符でね全部楽譜の方置いてあるんですけど、イタリア語だと割とイタリア語の言葉の調子で歌うとこういいリズムがつくんですけど、結構日本語難しいですよね。この8分音符で書いてあるんだけど、それ通り歌うとすごく退屈な感じ。ケーサラのところも日本で出版されてる楽譜がこの今書いてあるタンタタンタンタタンなんですよね。だけどオリジナルそのサンレモの時の曲を聴くとちょっと違ってタンタタンタンタタン、ちょっと前乗り、ケサララがケサラって一拍目じゃなくてケサラケサラケサラっていう感じなんで、あんまりこう楽譜に杓子定規に従わなくても軽い感じでちょっとリズムをずらしながら歌ってもらうとノリが出てくるかなと思いますので、まずはねちょっと一緒に歌って音の感じをつかみましょう。じゃあ最初からいってみます。平和で美しい国、信じ合える人ばかりだけど、明日はどうなることやら誰もわかりはしないさ。ケサラケサラケサラ、僕たちの